今年に入り羽田空港や新千歳空港で相次いだ旅客機の事故やトラブルです。その原因に無関係とも言い切れない空港の深刻な課題とは。滑走路のすぐそばに並ぶ空港仕様の消防車、中には運転席で写真を撮る人も。水が5000で薬剤はその 3% 分しか乗ってます。混ぜて、はい、でこれで放射銃で撃つというふうになってます。熱心に説明を聞くのは札幌市内を中心に集まった学生たち。続いて向かったのはジェット機の牽引車や燃料を給油する車両などの格納庫。一体何をしているのかというと、タイヤのところから見えますんで、あの会社がそうなんだぐらいな感じでちょっと見ていただいて、我々のことをちょっと知っていただけるとありがたいかなと。普段はあまり見る機会がない空港の仕事現場を見て回る見学会なんです。実は今新千歳空港をはじめ航空業界で深刻化しているのが人手不足。おとといの航空機同士の接触も無関係ではないのではないかと危惧されています。どの空港でもその人手不足が非常に大きな深刻な問題になって安全にも影響することですので、この空港で働く人たちのその人手不足を早く解消する、そしてまた十分な訓練、熟練をさせていくっていうのが一つのポイントになるんではないかと思います。そんな観光だけではなく空の安全にも関わる新千歳空港の人手不足をもう一掘りします。もう一掘り。年間2460万人が利用する新千歳空港。コロナも落ち着き、最近は多くの外国人観光客で混雑するようになりました。一方で空港で働く人の数は2020年のおよそ9000人をピークに、一時は7600人ほどまでに減少。去年の4月時点でもおよそ8400人と元に戻っていないのが現状です。そこで企画されたのがお仕事フェスタ。今年度の第2弾となる見学会には札幌の大学生を中心に50人が参加しました。かっこいいなって思っててちょっと乗っちゃいました。グランドハンドリングの仕事も最近いいな、かっこいいなって思い始めたから、こうやって身近に見れて嬉しいです。グランドサービスとかが一番興味にありまして、日本がやっぱり観光立国なんで、航空業界っていうのは一つ大事な企業ではないのかなと思いました。参加者は滑走路周辺の地上支援作業をはじめ、除雪や消防の現場、さらに空港カウンターや保安検査の様子を見学しました。こうした地上での仕事が特に人手不足が深刻だといいます。特に顕著なのが、保安検査場の係員、それとあとグランドスタッフおよび、グランドハンドリングスタッフ、いわゆる荷物を搭載したりとかする、そういった業務の人が足りない。そこで新千歳空港を運営する北海道エアポートなどで作るワーキンググループでは、昨年度から学生向けに空港の仕事を紹介するイベントを開催。人材確保に力を入れています。やはりハンドリングになりたい、人材というのが少ないというところで、なかなかちょっと開けれないというのが現状にあるんですけども。こうした人手不足は全国の空港で課題になっていますが、特に新千歳空港では顕著だと航空旅行アナリストの鳥海さんは指摘します。コロナ前のインバウンド人気、特にこの冬の雪まつりシーズン含めた冬の北海道も含めて人気がある中で、国際線の便がやはり急増した。そしてこのコロナ禍に、3年間ほぼ飛ばなかった、そういった状況の中で、この新千歳空港特にこれ人手不足が深刻ということ。
航空需要が落ち込んだのに伴い転職者も多くなってしまった航空業界。一方で去年の春以降、外国人観光客が想定以上に急回復する中、航空業界の人手の回復がそれに追いついていないのが現状です。そんな状況が空の安全を脅かしかねないと危惧するのは、元日本航空の機長で航空評論家の小林博之さんです。まあ、今回のその事故が人手不足と関係あるかどうかはまだ分かりませんけど、いずれにしてもですね、安全にも影響することですので、この空港で働く人たちのその人手不足を早く解消する、そしてまた十分な訓練熟練をさせていくっていうのが一つのポイントになるんではないかと思います。はい、そのコロナが与えた影響というのは、これ東瀬さん、こういった空の安全にも影響してくる、そういったところにもあるんですね、これね。そうですね、やっぱり人を育てなきゃいけない、どうも仕事ですよね。まあ、熟練が必要だっていうんで、はい、そうだとすると集めてその本当に仕事が独力でできるように、それなりに時間かかっちゃうということになりますから、もう人手不足、早めに手を打たないともう間に合わないということになっちゃいますね。やっぱりお医者さんもそうですもんね。やっぱり命を預かるっていうところですと、そうですね、まあ、私たちの業界は結構長いんですけど、それでも大学卒業して10年ぐらいかかりますんで、まあ、そこまでっては言いませんけど、やっぱり数年は必要なわけですよね、就職したとしても、ね、急にできるようになるわけではないですからね。でやはり特に深刻なのはグランドハンドリング業務、それから保安業務ということで、地元の会社に委託して行っている場合も多くて、まあ、そういった転職した人たちが戻ってきていない現状があるということなんです。じゃあ今後人材を確保するために必要なこと何なのか、航空アナリストの鳥海さんに聞きました。2つ挙げてもらっています。まず1つは賃金を上げるなどの労働条件の改善です。これ平均年収、全国平均がこれおよそ458万円なんですが、それと比べてグランドハンドリング357万円、保安検査374万円ということで、やはり少し開きがあるのが現状なんですね。それから正社員を増やして雇用の安定を図る、これも安心して働いてもらえる環境を作るということです。やっぱりコロナでちょっとこう不安定な基盤の弱いイメージっていうふうなものを持たれてしまっているので、それをやはり払拭しなければいけないということなんですよね。まあ、なかなか早朝から深夜に及ぶ勤務もあるということで、希望する学生が少ないという現状もあるということです。あと満島さん、これ去年11月に JAL と ANA がグランドハンドリングの資格、今までこう別々の資格でこうやっていたものを共通化するということもこれ発表して、そういったことも今進んでいる。なるほど。なんか一つの仕事をするために別々の資格を取らなきゃいけないっていうだけでも、人材育成にあたって一つの課題になっちゃうと思うんですよ。だからまあ資格の共通化ってなると、まあ、働きやすさを作っていくっていう意味でも、まあ、人手不足が深刻な現状からするとすごい時代に合ってるんじゃないかなって思いますね。で人材を共用にして効率化を図ろうということになりますね。 VTR にあった新千歳空港のお仕事フェスタは来月にも開催されます。